残り試合を6月ペースで維持した場合の大谷翔平、打率343、HR69、打点148、盗塁25、OPS 1.228、17勝10敗、防御率 3.14、IP199.0、奪三振253。もしかしてレジェンド？後半戦35本で63本か。ええやん。ボンズのヤバさが際立つな。ちなみにバリーボンズが大谷と同じ28歳の時の成績。打率336、HR46、打点123、盗塁29、OPS 1.136。でもバリボンはお薬漬けじゃん。この頃はナチュラル。薬後のボンズ。ボンズ、36、打率328、HR73、打点137、盗塁13、OPS 1.379。 ボンズ、37、打率370、HR46、打点110、盗塁9、OPS 1.381。 ボンズ、38、打率341、HR45、打点90、盗塁7、OPS 1.278。 ボンズ、39、打率362、HR45、打点101、盗塁16、OPS 1.422。これでもボンズ超えられへんのか。多分身体が耐えられなくなる。この1年だけで殿堂入りになるだろう。